皆さんこんにちは、サンドさんの片岡です。今日は台風が接近しておりますので、皆様車の運転も気をつけてください。先ほど大量の雨が降りまして、一気に水浸しになりましたこの駐車場です。この後少し止んでますが、また降ると思いますので、皆さんも運転気をつけてください。